and Victoria lines, please change trains here at Ottoman. We will depart shortly after arriving at Ottoman, so please be ready to get off before the train stops. Thank you. ご乗車ありがとうございました。まもなく熱海です。お出口左側です。お降りのお客様、お忘れ物はございませんか？身の回り今一度お確かめください。次の熱海駅ではお客様の乗り降りが終わりますとすぐに発車いたします。お降りの時は前のお客様に続きましてホーム中ほどへとお進みいただきますようご協力をお願いいたします。また後ろからも降りられるお客様がいらっしゃいますので、降りられた後すぐに立ち止まらないようにお願いいたします。お降りの時はお足元に十分ご注意ください。We will stand and please stop at Atami. The doors on the left side are open. Please watch your step when you get off the train. Thank you. でもそうやな。確かにこっちにくい。やばい。やばい。俺がそう。タイムがやべえとか。あれ、あの状態なんです。昨日も聞かれたから、俺が次の担当から、これ何やってるんですかって来て、ちょっと忙しいんで、ちょっとレルトしてくださいよみたいな言ってたけど、硬いからね。ですよ、この店のお父さんは残るのかな。あれが残り状態。なんか当初にさ、作った1人とか2人が優秀になったらさ、後々のことを考えずに、まあ、考えた上でもその物事を改善しちゃったりするとさ、終わりが完全に終わりのシステムを作るとか。外資入ってたと名残がすごい、いろんな競技ならなかったとめっちゃ英語あるとか。なるほどね。どっかで仕事して
働かないとそんな意味がないから。過度にあれか詰め込まずに、後ろ倒すんだから。あ、
Shizuoka. The exit will be on the left side of the train. Passengers going to the Tokaido line, please change trains here at Shizuoka. Thank you. ご乗車ありがとうございました。まもなく静岡です。お出口左側です。お降りのお客様、お忘れ物はございませんか？切符や携帯電話、スマートフォン、お手荷物など、すべてお揃いでしょうか？お降りの前に身の回りは一度お確かめください。また恐れ入りますが、お使いいただきました手続きのリクライニング、カーテン、お引き継ぎの回転などは、元の状態に戻していただきますようお願いいたします。次の静岡では5分ほど停車いたします。発車は11時7分です。発車までお待ちください。お降りの時はお足元に十分ご注意ください。We will stand at this stop at Shizuoka. The doors on the left side will open. We will stop about 5 minutes on this station. Please watch your step when you get off the train. Thank you.